こんにちは。行政書士社会保険労務士の小園です。中小企業経営のちょっといい話ということで動画をお送りをしております。今回は退職後の健康保険について詳しく解説をしていきたいと思います。サラリーマンの方はですね、会社を辞めた場合、今までは健康保険だったんですけれど、その後ですね、すぐに再就職しない限りは国民健康保険になるという形になるかと思います。ただ、今まで健康保険の方があったので、それをもうちょっと利用したいというケースも出てくるかと思います。そんな場合はですね、任意継続費保険者制度というのがあります。この任意継続費保険者制度について今回は解説をしていきたいと思います。今回の概要ですけれど、今回は医療保険制度に関する話になりますので、まずは医療保険制度の仕組み、基本について解説をしていきます。そしてその上で医療保険制度の中で設けられている任意継続費保険者制度というのがあります。これはどういった制度なのかについて、制度の概要、そしてこの任意継続費保険者制度を利用するメリット、デメリットについて解説をして、最後に注意点とまとめという形になります。まずは医療保険制度の基本ということになります。日本は社会保障としての保険制度として全部で5つ準備をしている。年金保険、医療保険、介護保険、雇用保険、労災保険という社会保険制度を用意しており、これら5つを含めて広い意味の広義の社会保険という言い方をします。そして下2つの雇用保険、労災保険に関しては労働保険という言い方をして、上の3つの年金保険、医療保険、介護保険に関しては狭い意味の社会保険、協議の社会保険という言い方をします。今回はですね、この協議の社会保険の中の医療保険についての話という形になります。日本における医療保険の制度は国民皆保険制度というのを採用しています。この国民皆保険制度というのは誰もがいつでもどこでも必要な医療を受けることができて、窓口での支払い額を低く抑えることができるという制度になります。当たり前に使っている制度ではありますけれど、海外では当たり前とは言えないような制度なので、かなり日本は医療制度が手厚いというふうに言えるのではないでしょうか。そしてこの医療保険制度に関しては、その人のライフスタイルに応じて3つの制度を準備をしているという状況です。まずは被保険者制度と言われるもので、サラリーマンの方が加入をする。そしてその保険料は事業主が半分を負担をするという制度になっております。この被用者保険に関してはさらに2つの種類があって、いわゆる協会憲法と言われるものと健康保険組合、健保組合というものがあります。大企業なんかでは健保組合に加入をしているケースも多いのではないでしょうか。そして75歳未満の方で、そして自営業の方、被用者保険に加入をしていない方に関しては国民健康保険に加入をするという形になります。そしていずれの保険制度に加入をしていても75歳以上になった場合には後期高齢者医療制度の方に加入をするという流れになっております。そしてこの後期高齢者医療制度ですけれど、2025年問題というのがありまして、2025年に団塊世代と言われる方たちが一斉に後期高齢者医療制度に入ってきて、医療・介護の部分での混乱が予想されているという問題も指摘はされている状況ではありますけれど、今回はこの被用者保険と国民健康保険についての解説をしていくということになります。そして任意継続被保険者制度とはどういったものなのかですけれど、こちらは大正15年から存在をする制度で非常に古い長い制度になっております。この制度は健康保険の被保険者の方が退職をした後もご自身の選択によって最大2年間引き続き退職前に加入をしていた健康保険の被保険者になることができる制度になっています。
なぜそんな昔からこんな制度があったのかといいますと、昔は健康保険と国民健康保険給付率が違ったんですね。したがって、健康保険の方が良くて、国民健康保険になると自己負担割合が高くなるというケースがありましたので、そういった形で給付率の低下を防止することが目的でもともとは作られたものという形になっておりますが、現状はですね、国民健康保険も自己負担3割でいけますので、現在はですね、国民健康保険移行に伴う保険料の負担の激変緩和が目的として利用されているという状況になっています。そしてですね、この任意継続被保険者を利用する条件ですけれど、勤務期間というのが定められております。資格喪失の前日まで、退職日ですね、からまで2ヶ月間継続して被保険者であることという形になりますので、2ヶ月間は勤務が必要という形です。そしてこの任意継続被保険者を失うケースとしては、2年間経ったらこの資格を失う、もしくはご自身が亡くなった場合、そして保険料を納付しなかった場合、こういった場合にはこの任意継続被保険者制度を抜けなければいけないという形になります。そして一番注意してほしいのはですね、保険料の取り扱いになります。健康保険に加入をしていた場合は、ご自身と会社で保険料を折半をして払っていたという形になりますが、会社はもうすでに辞めてしまっています。事業主はいませんので、この任意継続被保険者における保険料というのは全額ご自身が負担、被保険者負担という形になります。そうしますと保険料負担が上がるのは間違いないという形になります。ではこの保険料に関してはいくらになるのかということになりますが、この保険料の決め方というのは2つを比べてどちらか少ない方を基準に保険料が決まっていくという形になります。まずはですね、今まで会社に勤務をしていて、標準報酬月額というのがあったかと思いますので、そちらの金額ですね。そして、前年の9月30日までにおける標準報酬月額の平均ですね。こちらを報酬月額として見なした時の標準報酬月額という形になります。そしてですね、この2つを比べてどちらが少ない方を基準に保険料が決まっていくんですけれど、丸2の方に関しましては上限が30万円となっておりまして、結果として保険料額の上限となる標準報酬月額は30万円という形になります。そしてこの任意継続被保険者に関しての加入状況、どのくらいの人が加入をしているのかということですけれど、健康保険制度に関して加入をしている被保険者というのが現状2512万人ほどという形になっており、そしてそのうち任意継続被保険者というのが21万人いるという形になりますので、全体の 0.9%、1% ほどの方が任意継続被保険者を利用をしているという形になります。ではこの任意継続被保険者制度のメリット、デメリットについて見ていきたいと思います。まずメリットに関しては、退職前ですね、食前とほぼ同じ保険給付が受けられるというメリットがあります。国民健康保険と健康保険の違いといったところで、別の動画でもご紹介をしておりますけれど、一部違いが給付にありますので、そういったところが大きく変わってくる。そしてメリットとしては申し出によって自己都合で途中で脱退ができる。健康保険ではできませんでしたので、このような形で自己都合で退職、自分で脱退ができるという形。そして扶養の家族の方もですね、保険の対象になりますので、扶養家族が多いほどお得になるということになる。一方でですね、デメリットとしては、先ほどもお話をしましたけれど、保険料に関しては、従前は会社が半分負担をしていて、2分の1負担でしたけれど、雇用主いなくなりますので、保険料は全額負担で、単純計算で退職前の2倍の保険料を払わなければいけなくなるという形になります。
そしてデメリットですけれど、メリットの逆になりますけれど、従前とほぼ同じ給付が受けられるということで、国民健康保険の場合ですけれど、原則として傷病手当金や出産手当金がないという形。そして、大きいのはですね、任意継続被保険者である期間で新たに家族を扶養に入れることができないというデメリットもありますので、こういった点はですね、注意をしてほしいと思います。最後に注意点とまとめになります。この任意継続被保険者の手続きですけれど、退職日の翌日から20日以内に申し出書を提出しなければいけないので、非常にスピーディーに対応しなければいけないと。そして保険料の取り扱いですけれど、毎月納付書を送っていただいて、毎月納付する場合、あと全納する場合、口座振替という形のパターンがありますけれど、非常に取り扱いが厳しく、納付期限までに納付をしない場合には、納付期限の翌日で任意継続被保険者としての資格を失うという形になりますので、注意が必要です。そして任意継続被保険者ですね、退職後、最初の1年間は任意継続被保険者、いわゆる任継ですけれど、任継の方が安いかもしれませんが、2年目からは国民健康保険の方が安くなる場合もありますので、よく考えて加入をしてほしいと思います。そしてですね、扶養家族の方も対象になりますので、任意継続被保険者制度はですね、扶養家族が多ければ多いほどお得という形。逆にですね、一人暮らしの場合ですとか、独身の方はですね、国民健康保険の方が保険料が安くなるケースがありますので、そちらは比べながら加入を判断してもらいたいと思います。今日の内容が明日からの経営にちょっとだけ役に立つことを願っております。ご視聴ありがとうございました。それではまた次回。